どうですか、めっちゃ綺麗です。2020年12月4日から12月13日の10日間、神戸、これメリケンパークの近くですね。はい、ここにレーザーアートが出現しています。アジア初らしいです。グローバルレインボーアットマーク神戸2020。はい、港町の B 神戸のモニュメントのすぐ近くからレインボー見れますね。日没頃から9時まで、夜の9時までらしいです。じゃあ今から帰ります。ごきげんよう。